暇だね。ねえ、今日雨だから外で遊べないし、体育館でも行く？なんか雨のせいかわかんないけど、今日は激しく遊びたい気分ではないんだよな。わかる。図書館でも行く？いいね、図書館。バリア。うわ、お前ずりーぞ。いや、ずりーとかねえから。あいつらは雨の日でも元気だね。こうなったら、必殺ドゥクシドゥクシやめろドゥクシドゥクシドゥクシ。あれは何の遊びなの？さあ。